はい、皆さんこんばんは。ようこそヒーリングライフスタイルにご参加くださりありがとうございます。私はブレーントレーナーの伊藤美鈴です。心の声を聞いて自ら癒すラブマイセルフ瞑想6回目ということで、今回は執着を手放して身も心も軽く新しい私にという内容でお伝えしていきます。さて皆さんは今までのね、今までの人生の中でいろんなことを経験し、いろんな学びやいろんな気づきを得られたと思います。でもそれと同時に、知らず知らずにいろんなこだわりやいろんな観念や、それに伴ういろんな執着もばりつかんでいたのではないでしょうか。そしてそれらのこだわりやいろんな観念、それに伴う執着があればあるほど、自分自身を縛って自分自身を制約して不自由に生きてしまっているということになります。特に小さい頃に周りの方から言われ続けてきたことは、深く深く自分の中にこだわり固定観念となって自分を縛って不自由にしていることになります。これはダメ、こんなんしちゃダメ、どうせ無理、ああじゃあ私はできないんだ、私はダメなんだというふうに捉えたり、ちゃんとしなさい、きちんとしなさい、真面目にしなさい、ああじゃあ私はいい子でいなくっちゃ、いい人でいなくっちゃ、ちゃんとしなくっちゃ、人からいいように見られなくっちゃといったこだわりや観念がついてしまいます。そしてそれに伴っていろんな執着が湧いてきます。執着をつかんでしまいます。このこだわりが崩れると無意識に恐れが出てくるので、無意識にそれらに執着してしまうということになります。そしてそれが多ければ多いほど、強ければ強いほど、不自由な生き方をしてしまっているということになります。でも多くの人は、自分がどんなこだわりやどんな観念でどんな執着をつかんで生きているのかさえも気づかずに過ごされています。またどんなそれらで自分が不自由になっていることさえも気づかない状態が多いです。どんな観念が私にはあるのか、どんな執着をつかんでいるのか、なかなか漠然としてわからないですよね。じゃあここで皆さんと一緒にそれらを見ていきたいと思います。じゃあここでちょっと紙とペンをご用意していただけたらと思います。これから項目別にいろんな観念、こだわり、執着について見ていきたいと思います。そして自分はどんな観念があるのか、こだわりがあるのか、どんな捉え方をしているのか、それによってどんな執着があるのかをちょっと書き上げていただきたいと思います。執着しているものとは何か、分かりやすく言えば、それがなくなると思うと怖いと感じられる、恐怖感が湧いてくるようなものです。じゃあ一個ずつ項目別に見ていきますね。1番目、お金に対する執着、大切にしているものへの執着。お金に対する執着は皆さんあると思います。ない人はいないと思います。この社会はお金というものを通じて作られ、システム化されていますから、どなたも皆さんはお金に対するいろんなこだわり観念があると思います。じゃあそれを書いてみてください。お金に対してどう思っていらっしゃいますか。お金がないと困る、お金はもっと欲しい、私はお金がない、などなど書いてみてください。はい、どうぞ。あるいは大切にしているもの、苦労して
一生懸命働いて手に入れたもの、苦労して手に入れた家とか、高価なものとか、そういうものに対する執着、ないでしょうか？書き上げてみてください。はい、じゃあいいでしょうか？次、2番目いきます。2番目、健康に対する執着。これもどなたもあると思います。みんな死ぬまで健康でいたいですよね。病気になるのは嫌ですよね。病気で辛い思い、痛い思いするのは嫌。また寝たきりも嫌。寝たきりになって惨めな思いをするのも嫌。ありますよね。そしてそれらは突き詰めれば死というものに対する恐怖があるからです。はい、じゃあ皆さん、健康に対するいろんなこだわり、観念、執着、書いてみてください。病気は嫌、寝たきりもなりたくない、死が怖い、などなど。はい、書けましたでしょうか？じゃあ3番目いきます。大切な人への執着。一般的によくあるのが、大切なご家族への執着。あるいは大切にしているペットがいらっしゃったら、そのペットへの執着。あなたがいないと私は寂しいの。あなたがいるから私はこうやって頑張って働けるの。などなど、ありませんか？だから、その執着している人に対して、もっとこれをしてあげたい。もっとこんなこともしてあげたい。などと自然に、そんな思いも出てくると思います。はい、じゃあ大切な人へのこだわり、観念、執着、書き上げてみてください。どうぞ。はい、書けましたでしょうか？じゃあ、4番目いきます。今までで自分が作り上げてきた自分なりの人間像、自分なりの価値観へのこだわり、執着です。私は真面目な人。私は綺麗好き。私はルーズな人は嫌い。なぞなぞ、自分なりの自分が作ってきた人間像。私はきちんとしている人。私はいい人。あるいは価値観で言えば、私がいるからこの家が丸く収まっているのっていう価値観。あるいは仕事なさっている方、私がこのポストにいるからうまく回っているの。私がこの役職についているから、私が社長でいるから、この会社はうまく回っているの。といったような自分なりの価値観。これもどなたもあると思います。書いてみてください。どうぞ。私は真面目な人。私はこれが嫌い。私はこんな人。などなど。書けましたでしょうか？はい。でもこれらのこだわりや観念や執着というものは目に見えないですよね。目に見えないから自分がこんなにいっぱい掴んでいるということさえも気づかないし、それらによってこんなに自分が不自由な思いをしている、縛られているというのもなかなか気づかないものなんです。じゃあここで、その見えないこだわりや観念や執着を見えるものにちょっと置き換えてみたいと思います。ご視聴ありがとうございます。続きはヒルズウォッチで配信中。気になる方はぜひ概要欄をチェックしてください。チャンネル登録、
SNS でのシェアもよろしくお願いします。